俺だって板4枚ぐらいの時の時代だよ。あー、じゃあ、はい、そっから比べるともうほぼ渋谷です。ほぼ渋谷、はい、渋谷じゃん。これはマジで宮下パークだよ。今芝動いてる。芝が動いてる。これ芝でしょ。イカだ、イカだ。なんか鉄道ですか。生ハム食べちゃった。お腹空いてるんだから。リオカ君ワンパクすぎるって。行こうと思ったら食べちゃったやん。お腹空いてるんですか。食料は、食料。すいません、お前のおにぎりかなんか。違うから。これあれだわ、カイト呼ばないとダメだな。中村カイト。カイト何が得意なんだっけ。あー、ストレージを整理するのが得意。ありがたいね、それは。はい、ごきげんようということで、はいはい、ちょぬるっと始めすぎだわ。はい、ごきげんよう。有岡君始まってんのこれ。有岡君やめてください。有岡君今日ガヤなの。はい、ごめんなさい。まだまだ始まってないんで、はい、ガヤなのにそこまでやっちゃうとちょっと見え方が良くないかもしれない。そうだね、ガヤはガヤに徹しないで。そうです、そうです。やっぱ MC に突っ込みすぎるのか。え、佐久間は何なの今日。どうぞ。あの、どのポジションの。僕先輩です。先輩。じゃあ、ジュリーの先輩。あ、ジュリーの先輩として今日はやるの。OB みたいな。先輩、仕切り、ガヤね。オッケー。今日ちょっとやりすぎちゃってコメント欄あるじゃん。ウェイ。あ、やりすぎ。やばい。コメントは。やばい。やりすぎです。アリオが今日しゃしゃりすぎじゃないって。出ちゃう。いやだ、絶対言われたくない、そんなの。今日、おとなしめにお願いします。あ、やっぱ MC が。え、おとなしめのガヤな。だから、いいとこで入ってた。あ、だった。ごきげんよう。よっ。いいよ。ごきげんようってちゃんと言う。ごきげんよう。ちゃんと言ってください。ごきげんよう。ごきげんよう。ごきげんようということで、さあ始まりました、ジャニーズゲーミングルーム。今回はこちらのメンバーでお送りします。お願いします。やっぱ心なしか両角の時より拍手は大きいです。そんなことない。違うよ、違うよ。有岡君が今盛り上げてくれようとしててんの。ジュリー頑張れっていう。そうそうそう、そうです。はい、ということです。え、有岡君いんのに MC が、まあちょっとラフトはね。有岡君はもう見放されたということで。ああ、なんでそういうちょっとマイナスなイメージつけようとする。有岡君何に徹するんですか。今日ガヤで。ガヤですね。違う、普通にプレイに徹してる。有岡君は今日ガヤです。はい。まあ今日やるのはですね、まあ私が MC ということでラフトをやります。俺じゃん、やるの俺じゃん、多分その。やっしゃー。ねえねえ、2人がそのボリュームでいっちゃうとガヤもうとんでもないと思うんだよ。俺らを超えていかないと。ガヤとして生きないからさ。じゃあ控えないで。お願いします。本日やるゲームはですね、ラフトでございます。ダー。今日貴重な回だな、これ。いや、確かになかなかレアだな。あんまりない回。あと俺今レコーディングした直後だからめちゃくちゃ喉痛いてる。声で今声ねーって言うとき声鳴らしましょうね。このラフトなんですけども、はい、今回でこのチャンネルでやるのは14回目ということで。やってるね。実は初回が佐久間くんやってるんですよね。あ、そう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 。そっからそんなやってんの。だから13回、すれ違いで残りの13回僕全部でやってます。いや、マジすごいね。すげえやばいです。ラフト最初になんで1回参加しなかった。いや、初回だけ参加できなくて、はいはい、2回目からスケジュールあったんで参加したら、もう俺が鬼のようにハマってしまって、はいはい、いくつも他のゲームの企画をなぎ倒しラフトで強行突破する。あ、素晴らしい。被害あったりした。いいね、いいね。そんぐらいちょっとラフトのめり込んでた。生粋のラフターだね。ラフター。ラフターだ。ラフターってあんま聞かないですよ。あ、聞かない。やっぱラフトめっちゃやってる人。やってる人ラフターって思う。でもプロラフターになれたらいいね。でもなんかプロ何プロラフター何プロラフターって。ち、俺こっちきつっよ。こっち楽。こっち楽しいでしょうがない。好きかって言えるから。こんなにしっかりこっち聞いてこう喋りながらこれ見るのって言わなきゃいけないこともあるからね。ちゃんと。はい、ということで、まあ有岡くんは一応初参加。そうなんですよ。でもね、動画で見ててずっと楽しそうだなと思ってましたよ。これめちゃくちゃ面白いです。こうね、こう戻れる。ああ、そうそう。それあれですよ、見てる以上に最初の操作むずいっす。あ、そうなんだ。そうさ、はい、ちょっと慣れるまでちょっと時間かかるかもしれないですけど、慣れたらもうそっから。OK、じゃあ頑張りますよ。はい、ということで、まあ、玉森くんもね、あの玉森くんがめっちゃハマってるんですよ。うん、そうなの。なんか一人、まあでも一人行動めっちゃしてるんですよ。はい、ということで、まあ、早速ちょっとまあ操作方法とかは、有岡くんに教えたり、ちょっと慣れる時間が、ね。今作ったこのイカダのどういう状況かっていうのをまあ説明しつつ、はいはい、まあ早速。まあ、佐久間くんも久々なんで。確かに。俺だって、板4枚ぐらいの時の時代だよ。あー、じゃあ、はい、そっから比べるともう、ほぼ渋谷です。いやいや、ほぼ渋谷。はい。
すごいじゃん。最近ちょっと前に宮下パークできたマジマジ渋谷のちょうどあっちリアルの渋谷と同タイミングで宮下パークみたいなの作ったんですね。すごいじゃん。で早速見ていきますか。はい、世界が見つかる。あ、来たこれだ。このままちょっと暇でいくか。あ、本当ですか。暇を使うことあるんですか。あんまり慣れてないけど、ごめんなさい、キーってなっちゃった。キーボード動かしたから。キーだけに。キーボードの今日もジュリ無視です。今日はしんどいぞ、これ。ジュリ無視。あ、来た。え、待って、なんかある。え、なんだこれ。あ、そうか、何も説明しないといけないのか。え、だって俺が一番最後やったのは水飲めるようになって、あ、待って、ネズコいる。ジュリネズコみたいになってる。え、女ジュリネズコなんだけど。ペットボトルなの。ね、それ言うと佐久間くんもなってますよ。あ、俺もネズコ。いや、佐久間はね、はい、あれや、イノスケ。あ、俺イノスケなんだ。あ、鬼滅の刃やってんだ。あ、みんなね、そういう世界、なんか世界戦じゃってるんだよ。俺は俺だけ、まあ漂流した人。俺普通じゃねえか。いや、そう、マジ普通の人。俺普通だな。俺だけちょっと漂流した人になっちゃってるんですけど。え、ちょっと待って。あ、待って、水が、俺喉乾いてる。あ、コップ持ってます。ある。そしたらここになんか、ここなんかガラスのなんか変なやつあるんですよ、下に。ガラスの変なやつ。あ、俺も喉乾いてるわ。あ、これこれで新しい水を入れるっていうのが。F これで新しい水をコップに入れてもらうと。そう、有賀くん、これか。で、四角で入れられます。あ、全部飲んだ。四角入れた後に、R2 を押してください。そうすると、こう回復するんですよ。あ、飲んだね、喉潤ったね。え、すげえ。え、これ飲んだよね、俺。今飲んでます、回復になってます。え、これ何。俺さ、最後にやったの、あの、水が煮沸できるようになったわけで。あ、そうなんですよ、そこからもうだいぶ進化してるんです。これはマジで宮下パークだ。すごいな、確かに。イカダの宮下パークって呼ばれてる。何このサメのさ、標本みたいな。どれすか。これサメの、これ鳥と。すげえ。あ、これは僕たちが討伐したモンスターです。モンスターじゃない、動物です。すげえ。もう56日生き延びてんだ。なんだ、うわ、なんだ、なんだ、なんか、なんだこれ。海に行けるぞ。なんだ、なんか養殖してるの。飯ってどっか入れてたっけ。え、これもやることは特にさ、決められてないんでしょ。そうです、もう自分たちでイカダを大きくしていくっていう作業ですね。はいはい。すげえ、3階建てもできてるしさ。これどうやって走るの。あ、ねえな。ここ長、あの、強く押して。あ、あの、シフト。あ、あ、そっちで、もうそっちでやってる。お腹すいて、あ、お腹すいてから走れないのね。ゆかくん、お腹すいてんですか。食料は、食料。すいません、お前のお兄さんなんか。じゃあ違うから、動き始めちゃうから。まあ、有馬くん、このバーベキューコンロみたいなところに1個魚乗ってます。やった。調理済みのティラピアを拾うってあるんで。ティラピアだ。あー、これね。え、それを拾いました。 R2 で押してもらうと食えるんで。じゃあ丸山くん、僕もお腹、あ、僕もお腹減ってる。あ、そしたら佐久間くん、こっち来てもらってもいいですか。はい、僕の方、ここの一番右の木のボックス、これ佐久間くん開いてください。ここの、あ、これ、これ食料庫なの、これ。あれ、こっちっすね、右、こっちっすね、佐久間くん。これどうやって通してんだ。どうやって、あ、通したで、こっちだ。うわ、すげえ、いっぱい入ってんじゃん。あ、僕の方っす、こっちの3つ並んでる木の一番右っす。今空いてるやつ、ここにお肉入ってるはずです。おうおう、右下にあった。それ食べていただければ。いただこう。よしよしよし。ああ、なるほど、ちゃんと食料も確保してんだ。してますよ、もちろん。さすがだね。まず、隊長どうしたらいいですか。隊長、これまず夜なんで見づらいじゃないですか。見づらいね。なんで寝ましょう。確かに。あ、寝る。これだ、これだ。すげえ、ベッド寝転がった。あ、なんか寝てるのこれで。全員寝ると。ああ、有馬さんの後頭部。コナンの靴あんじゃん。いや、これコナンの靴。待って、マジでそうじゃん。あれ、コナン来た。いや、コナン来てないんですよ。今日有岡くん楽しそうだな。聞いた一発目、コナンの靴だ。普段だったら絶対言わないからな。無邪気な。いや、いいっすね、楽しいね。佐久間くんと同じ温度感でゲームしてる有岡くん見れることない。そう。あ、そんないつも温度低い。いつも佐久間くんを止めてますから。あ、そうね、はい、佐久間がいつもだいぶ高いからね。そうっすね、やっぱゲーム楽しいんで。お、待って、ちょっと待って。何、なんか何か星もある。え、まあでもとりあえず一回漂流物を拾ったりしたいんで。うん、一回このアンカーを上げる。これ今どうなっちゃってんの。あ、これで多分船出るんだ。え、この言い方動いてんの。
今から動かします。あ、動かすって何？アンカーっていうか怒りを下ろすと止まるんです。あ、なるほど、ね、今下ろしてんの？今上げました。お、なんかある、なんだこれ。あとこれあれだな、何これ回ってんのこれ。え、これ何、下の網何これ。これ回収用ネットって言って船動かしておくと勝手にそこに漂流物引っ掛かる。すげえんだけど。へえー、便利だね。渋谷じゃん。マジ渋谷なの？そこが渋谷ポイントだった。渋谷じゃん、そんなの。うん、うん、どこした今、職 R2 R2 か。オッケーオッケーオッケー。 R2D2 G3PU C3PO。 声でかいなぁ。召喚しちゃった、ごめん。俺が C3PO 召喚しちゃったから。召喚の呪文なのよ、これ。危ねえ。あ、それが召喚の呪文なの？ R2D2 って言ってから、そう、聞こえちゃったらやるしかないんだよね、これ。条件反射みたいな。生配信でもそうだもんな。生配信でも絶対やんなきゃいけない。こんなに俺らって飯なかったっけ？ちょっと誰か食べたんじゃない？なんか俺前回頑張ってストックした気がするんだけど。そうだ、奇跡の救出劇あったんだ。慎太郎が変なとこ引っかかるから。慎太郎が変なとこ引っかかるの？そうなんですよ、あいつ。うわ、なんか島来てる、島来てる。ん？俺が島にたどり着いてますよ。じゃあとりあえず島だ。島行きます。でも飯とかも欲しいからな。ねえ、なんか食べ物、果物とか。スイカとかも落ちてたりするんで、そういうのもまあ集めつつ。違う、これだよね。これを作れば、オッケー、釣りしときます、ひたすら。ありがとうございます。ありがとう。一回飯を集めないと。ひたすら。あ、スイカだ。あ、スイカ食っちゃってください、もう。いただこう。水分補給にもなるんで。あ、そう。スイカとか。スイカはね、ほぼ水分だ。うまゲーム内で食ったものでうまってリアルに言う人いる？うえぇ、羽ってなんや。羽は意外となんか、あの鳥からゲットできるんですけど、意外と使ったりするんですよ。鳥ってなんか上飛んでるやつ撃ってますの？それプラス、あと2階に鳥の巣が置いてあるんですよ。何？そこにちっちゃい鳥が来てくれて、かわいいじゃん。羽置いてってくれたりするんですよ。かわいい。有岡くんぐらいかわいい。こう見えて有岡くんめっちゃかわいいですから。いいんですか？お、鳥さんいる！褒めていただいて。あ、羽拾った。ありがとう鳥さん、ごめんね。おっと、日が暮れてきたね。早いね、一日。そうなんですよ。ボケっとしてたら一日が終わっちゃいますね。声かっこよ。イケボだな。ありがとうございます。なんかこのなんか音悲しいな。水俺たちはただ物を拾って作って。あ、ご飯がやばい、食料が。ここにあのコンロ来てもらえればあります。あざす、これか。じゃあちょっとティラピアいただきます。どうぞ、いただいてください。暗っ、夜はやっぱ何も見えない。そうなんですよ、だからこれ意外と寝ないといけないんですよね。でも寝る前に意外と飯食ったりしないと。あ、そうなの。起きた時にめっちゃ空腹になってたりするんですよ。人間だな。もう寝る？そうっすね、それぞれ飯食ったら寝ます。 OK、 そうしようか。そして寝ようか。うわ、なんかうまそう。マナギャツよ、食っちゃってください、どんどん。いただくわ。どれぐらい食っちゃうのか。まあ、こんぐらいでいいだろう。寝よっか。寝ますか。寝るか。じゃあ寝よっかって。朝来た。水飲んでる暇ないんで、有岡くん。え、これもう寝た、みんな。寝ましたよ。寝起き。サメ来てる、サメ。俺、もうサメだ。やろう。あ、いなくなっちゃった。攻撃して、どかしました。これ弓矢持ってくから、いつでも言って。それ鳥やれますよ、それで。鳥か。鳥とか、イノシシもやれます。島の中にいる動物とかはそれ結構それでやれます。あ、そうなんだ。これ今島動いてる。島が動いてる。あ、これ島でしょ。イカだ。船動かしますか。なんか強くっすか。島が動いてる。ワンピースの世界観。あ、なんかちょっと
これで一回動かします。うわこれ引っかかってんのかな。あーなるほどね。インガッツ忙しいねじり。そうなんですよ。こっちの方が操作しやすかったりするんですよ、たまに。あ、パッドの方が。はい。一旦これ多分岩に引っかかっちゃってんだよな。作んないとか、あれをパドルじゃなくてなんだっけ。なんかあったね。それで。あー、オールみたいなやつ。あ、そうそうそうです。ロープが1個あればパドル作れるな。あ、そうなんだ。マジですか。うん。ロープ作ってみたらどうなんですか。あ、そっか。ロープも作れるのか。ロープは。あ、ロープ作れるね。ヤシの葉からいけます。作れました。んで、パドル作る。なんだ、ま、あれどうしたんすか。R、回せます。長押しして回せます。あ、はいはい、つけた。なんだこれ。お、こう回せんだ。あ、こう回せます。それで方向転換若干できます。あれ俺で作ったやつってどこ行ってんのこれ。うわ、俺パドルめっちゃ作っちゃった。3つあるよ、みんなの分作ったよ。いやありがたいな。ありがたい。全員でみんなでこごうぜ。みんなでこごうぜ。動力半端ねえこれ。これ R2 なるほど。どっち行く。どっち行く。とりあえず島と反対側の方にこいでます。そうね。どう。あぶねサメ。こっちにこいだ方がいいの。こうでしょ。こう、こいつ、こいつ、おーすげえ、めっちゃ動いた。こうじゃね。二人で漕いでるから。それか。だからエンジン2個積んでるようなもんだからな。かっけえ、なんすかそれ。もう一回言ってもらっていいですか。あ、もう島から離れたぞ。ほら釣り竿作れるぜ。ナイス。よっしゃ、俺も作ってください。それで頑張って釣るわ。釣りしてバーベキューのコンロみたいなとこを置くと食料になるんだよ。これさ、魚のなんか魚影みたいなの見えない。見えないです。あの、勝手に沈みます。まず一回食料安定させないと何か作業するのも結構きついっすよね。すぐお腹空いちゃうから。それはもうある程度分かってきました。なんとなくこれ釣れてないよな。でも釣り方だけなんかさ、こうヒットして、はい、そしたら R2 を押す。長押し R2、R2 で一回長押しして遠くに投げてみてください。あ、やばいこと言ってる俺。 R2? やべ、絶対 C3PO って絶対言うのよ。絶対 C3PO って言うのよ。 C3PO 来たよ。あ、あ、なるほどね。あの、手持ちがいっぱいってことか。そうです。あ、オッケーオッケーオッケー。 C3PO っすよ。 R2D2! あ、違う逆だ。あ、あったらしくないね。らしくねー。らしくないことやっちゃった。らしくないことやっちゃったわ。 C3PO から始めなきゃいけないのに。そんな、あれがあるの決まりが。そうなんだよ。あ、なんか釣ったぞ。ダメ、生がもう食べちゃった。いけんのこれ。わんぱくだなー。お腹空いてるんだから。リオカ君、わんぱくすぎるって。行こうと思ったら食べちゃったよ。あ、生のまま食べちゃった。お腹壊すかな。いや、大丈夫です、大丈夫です。これ、あの、鮮度いいんで。あ、そうなんだ。あ、料理したくないですか。料理。あ、料理も、焼くとかだけじゃなくて、調理とかできるんだ。はい。で、料理したい。3回、俺今これ作ったんですよ、3回。うん。3回使っていいっすよ。え、いいんすか。はいはいはい。3回使って料理3階でなんか料理で、3階になんかスペース作りましょうよ。そこにちょっと下見してくるわ、じゃあ。はい。今まだ地面が全然出来上がってないんですけど。2階。ここ3階。狭っ。あ、ここね。そこに地面とかも置いて、3階に何か広場というか、とりあえず寝るか。うん、とりあえずベッド行ったわ。面白いな。これめっちゃ面白いです。慣れてきた、慣れてきた。ええー、久々、真ん中。真ん中。じゃあ、俺真ん中寝るか。これマジ無限にできないですか。そうだね。え、これ今まだちゃんと起きるな、これ言ったらサバイバルしてるだけじゃないですか。そうね。そうだね。こっからいろいろ作っていくとほんと止まんないんですよ。そっかそっか。今はちょっと生きるのに必死だけど、もうちょっと余裕出てくると島だから手に入る物資もあって、はいはい。ああ、なるほどね。だからこの方をあのコントロールして島の方にわざと行ったりとかする。なるほどね。ちなみにこれお風呂あんの気づいてます。お風呂、トイレは気づいたけど、これっすよ。この後ろにある2階にあるの。はい、この後ろにある、ここドア開けてください。下あるんで。鳥の巣の横にあります。あ、これ、あ、ほんとだ、いいじゃん。入れんだ。そして入れますよ。よしよし。羽は何に使う。羽は、何に使ったっけな。矢、
矢かなんかを作るときに使いました。矢ね、あ、そうです、金属の矢を作るときに使いましたね。これあれだわ、そろそろカイト呼ばないとダメだな。中村カイト、カイト 何が得意なんだっけ。あ、ストレージを整理するのが得意。あ、それはありがたいね。それは整理整頓の感じ。マジでパーティーにいると助かるやつじゃん。あいつがいるとありがたいんだよな。カイト出てるよね、結構やってますよね。おなんか島に行きそうだぞ。島行きそうっすか。どうする、島の方行く。島の方行ってもいいかもしれないですね。島が俺たちを呼んでいる。うわ、流れ早い。早いね。すいません、あ、俺漕ぎました。あ、そういうことか。これで島だ、島。このアンカーを下ろせば島です。オッケー。で、ここで一応、どうするその、もし動物とかいたら動物もやっちゃいたいですね。やばい、この島2個に分かれてる。落ちた。双子山か、これが。双子山でした。あ、パイナップル。パイナップルも召し上がってください。いないね、動物は。何もいないっすね。いないっすか。あ、上に、さっきも上にヤシの実あるよ。何これっすか。あ、ほんとだ。何やってんの。お腹いっぱいになりたい。え、パイナップルの種、水をあげるとスイカになりますって。いや、待って待って待って、おかしい、おかしい。怖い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 。もうね、怖いってんだけど。いやバグるバグる、マジで。頭が。どういうこと。パイナップルの種、水をあげるとスイカになります。何言ってんすか。有馬くん、何言ってんすか。俺が間違ってんのか、俺。有馬くん、もうふざけんのやめましょう。いや、ふざけてない、書かれてんのか、こうやって。何言ってんすか。あ、ここか、ここか。青だけ、上だけます、そしたら。で、こうし水をあげればいいかな、ほんで。そういうことか。こっちか。で、飲む。あげときました。熱いたやっぱめちゃくちゃ使うな。集めておきましょうか。集めておきましょうか。あ、頼んでもいいか。はい、ちょっと思います。マジで何していいか分かんない。今俺3階フロア一応作ってます。じゃあ俺は食料でも取っとくか。このこっちのこの玉座みたいな椅子何。あ、それはタモリ君の部屋なんで僕は。あ、これタモの部屋か。はいはいはい。あ、ここタモの部屋か。ちょっと勝てないって怒られちゃう。あ、悪い悪い、やべ、バレる。これ痕跡残さないようにしといたけど。いや、タモリ君の部屋は自由なんで。あ、そうなんだ、はい、いいんだ。好きなように使っていただいて。部屋って言っていいのか、それは。なんだこれ。あ、いいだ。おお、魚を焼いている。釣りいいな、楽しいな。そしたら、釣り竿じゃ持ってきますよ。屋根が変な風になってるな。シピシュ。そうしたら3階でしょ。はい、3階を今作ってるんですよ。あ、これ何、これ厚板、これ、これで厚板が必要ですね。これいいの引いちゃって。いいですよ。結構今3階フロア大きくなってるんで。うん、なってるね。それであとあれっすね、あの色塗ったりとか、うんうん、して自分たちの好きなお部屋の色にしちゃってください。オッケーオッケー。ちょっと俺潜ってきます。オッケー、いってらっしゃい。海の底でしかゲットできない素材もあるので。あ、そうなんだ。はい、やばい、夜が来た。これ夜になるまで早くないですか。ちょっと、うん、あっという間だね。早いね。それだけ楽しいってことなんじゃないですか。子供の頃思い出すな。へいへいへい。これ招き猫って何なの。ラッキーキャット。置物です。置いとけばいいのこれ。取ったもうあのそれタモリ君の部屋に集めちゃって大丈夫です。分かった。俺何で。なんかそう、置物系は基本、うん、タモリ君の部屋に集めちゃってもらえれば、うん、はい、大丈夫です。いろいろ置かれてる。生き延びた日数58。それでタモリ君の部屋。はい、タモリ君の部屋にイノシシもう一個顔置いちゃおうかな。これあとサメも置いちゃうか。タモリ君とこね、サメ、あのサメ持ってんだけど。タモリ君の、タモリ君のとこ置いちゃってもいいかもしれない。めっちゃ面白い、サメ持ってる有岡君。これ何なの、服。ちょっと待って、
サメ持ってんだけど、被り物できるんです。何それ。でもそれトロフィーボードがないと。あ、なるほどね。飾れないんですよ。なるほどなるほど。なんか有岡くんサメごっこしてる。これ一回アンカー。あれでしまった。これ。ダメじゃんさ。サメだこれ。ちょっと待ってください。なんいやこの後絶対言っちゃいけないって思ったんですけど、二人とも何歳ですか。いや俺の知ってる先輩たちじゃないんだよ、ね、いやたまたま30超えただけで、うん、よしよしよし、数字だけで言うとね、はい、数字で言うと、あ、動き出した、動かしました、船 OK。 タモリ君の部屋いいなぁ、いいでしょ。あとそうだ、タオリ君の部屋俺全部赤くしないといけないんだ。いや使命があるんだ。もう何したの、床か、3階の金属床か、なるほど、椅子だ、椅子、忙しいな、やることいっぱいあるな、結構やること多いんですよこれ。いや、8いっぱいっすね、パンパパンあるな、うわ、色塗っていかないといけないのか、マジだ、やだな、おお、なんだ？何この熱い板を置くって出てくるんだけど。あ、コンロにですか？そう。それ熱い板を置かないと燃えないんで。あ、そういうことなの。物が焼けなかったりするんです。面白い。何事も熱い板がめっちゃ大事。うわ、なんかでっけえ島。え？でか島？でか島。でかー。おい、グランドラインぐらいあるって。行く？ちょ、とりあえずタオル君のソファだけ黒にして。あ、でけえ鳥いるぞ。あいつやるの大変なんですよ。やべえな。漂流します。いやいや、止まろう。これは行きますか。行こう。北山、ビッグイベント。これどっからだと島漂流、じゃあこれ上陸しやすいんだ。残り15分ですって。あ、テーマ。何もしないよ。まあでも1回目はね、操作慣れたり、そうかそうか、ゲーム性慣れたりしてもらって、逆に大丈夫？これシャープ1いけた？これはね、不思議なもんで、うん、俺も毎回いけないと思って13回やってるんですよ。これで一旦ここアンカーをします。楽しいっすね、これ分かったわ。え、これやめらんないっすよね。やめらんないね。やめらんない。で、風呂使ったらどうかなんの？風呂使ったら、おーって思いますって思います。気持ちいい。だからか、はい、だからか。あ、これ時計とかも色塗れちゃうんだ。ねえ、あのでっけえさ、なんだでっけえ鳥でさ、襲ってくんの？あ、襲ってきます、攻撃してきますよ。襲われたぞ、今、鳥に。え、上にいるんですか、もう。いや、これほぼ黒くできるんだ。風呂黒くしよう、風呂黒くしよう、俺。やべ、佐久間の文字がサウナに見える。さあ、やばいやばい、サウナ好きすぎるって、それは。うわ、ストレージも黒くなる。佐久間の文字がサウナに見えるわ。もうサウナ見えた。サウナジャンキーすぎる。ちょっと俺のベッド黒くするんで誰も使わないでくださいね。分かった。黒ベッド、ベッドも色塗れるんだ。はい、ストレージ色塗れる、やば。え、あー、なんでブラシも必要なのね。そうなんですよ。かっけえ、船がかっこよくなってる。あ、ちょっと喉渇いてる。あ、だ、俺もだ。これ濡れないものはないんだね。かっけえじゃん、それ。何でもお前色に染められるってことさ。俺が染めたいと思ったものは全部俺色になるってことですね。そうだ。どう、俺寝てないけど、しばらく。例えば、いや、まあ、睡眠よりも大事なものがあるっていうことですね。はい、大丈夫なんだ、別に睡眠はそんなさいよっていうことでもないんだ。いや、あの、必ずしも必要ってわけじゃないんですけど、夜ってやっぱ暗くて活動しづらいんで。ちょっと待って、びっくりしちゃうね。どうした？鳥じゃん、もうさ。鳥やってた、あいつ。鳥が俺に襲ってきた。石投げてきました。ちょっと、はい、アリバ君やってきてます。行ってますか。やるか。まあでもいけるか、これで。じゃあ俺行ってくるわ。マジっすか。おい、ちょ、待ってくださいよ。ちょっと来てくれよ、坂間さん。アリバ君一人で行かせらんないっす。俺が行きます。あ、もう二人で行ってきてください。おい、滝じゃん、ここ。竹林だ、竹林。竹だ、光る竹林。え、待って、なんかやられたんですけど。サメ、サメ、サメです。テレコラ。あ、飛距離、あいつか。あー、俺部屋かっこいいでしょうか、その間に登り足は。うわ、鳥早え。これ大変っすよ、鳥。あ、あそこになんか止まってる鳥いますよ、手前に。
いる？はい。うわっ！ほら、ほら！早っ、いや、全然ダメだった。これも乗れるんだ。もうほんとビビったる変化あるけど、全部黒にしちゃおう。家帰ったら真っ黒い船が、あっ、イノシシ、イノシシ、イノシも矢でやります。ヘッドショット、うわー、はいよ、はいよ、ヘッドショット、うわー、はい、無理か、ヘッドショット、うわ、強えな、おい、強すぎだろ。あれも分やばいっすよ、やばい、めっちゃ下手。俺もお前こっち来んね、折れんだ。うわ、鳥も来た。おい、なんだほら、お、やったね、しゃー、やった、ナイス、よっしゃ、よっしゃ。え、飛ばしました。うん、はいよしゃー、いいで持ち上げる。え、才能の塊、長押しで。おい、鳥来てるぞ、鳥。マジっすか、俺らのイノシシ狙ってんじゃないですか。あー、やられた。大丈夫か、鳥にやられました。鳥にやられたぞ。でもそれ、そこで諦めちゃうと自分が持ってる物資半分失っちゃうんですよ。やだ、うわ、俺も死んでた。え、鳥にやられてる。どこっすか、どこっすか、上陸してっすか。その奥、あの右の木の奥。え、奥どうした、何ですか、奥どうせんの、これ、これ待ってれば。いや、待ってください。え、どこですか、どこですか。そのね、倒れてるそこの右の方、右、あ、そう、いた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 。あ、ほんと倒れてる。まず佐久間くん、うん、これで一回、前回やばいこと起こったんですよ。マジ？サメに食われたカイトを救出しに行った慎太郎かなんかがやられて、いや、で俺もやられてみたいな。それで一人助けたらもう一人死ぬ、やられてっていうのを延々繰り返して。だな、あと有岡くんの救助か。俺も、あ、目が覚めた。俺は何をしていたんだ。これかっこよ。これ好きだな、有岡くん。ちょっとお願いします。今行きます。兄貴を救いに、あのイノシシのあれとかも結構落ちたはずだよ。イノシシリンって言ってましたよ。イノシシのなんか多いっすね、いろいろ。シシリン、あ、そのまま拾っちゃってこれ出してきてる、これ頭か。マジ鳥の声超える。あいつ、あいつ、手の焼ける先輩たちだぜ。一旦俺のベッドに。サンキュー。どこだ、鳥いっぱい。とわ、鳥さん、あ、そこじゃん、ビッグバード。おめえだ、ビッグバード。あ、届いてね、悔しい。まあ、このゲームいろんな要素あるから思うんですよ。危ねえ、ね、なるほど、あいつ岩落としてくんだ、俺らに。そうなんですよ、だから俺やられてんの。あ、すいません、なんかポケモンみたいになっちゃいました。そうなんす、テレビまで、そうなんすまで言ってじゃん。せめて、食後で待ち伏せして、これで独り言増えません、ラフトって、うん、めっちゃ増える。よっしゃ、タモリ君の部屋乗り行くか。いや、やるな、岩落としてきやった、あいつ。タモリ君の部屋乗るの大変だから、もうやりたくないな。いや、あぶねえ、やらないでこれ。そうか、タモリ君もやだよな。何、一人材でんの。いや、そういうわけじゃないの。はい、勝手にです。タモリ君もそうだよな、やってほしがってるよな、あれ。きっとやめろやって言ってるんですよ。タモリ君の部屋もう一個上作っちゃうんですか。タモリ君の部屋じゃなくなった。違うの、部屋もう一個作ろうかでいいの。うわー、夜になっちゃう。タモリ君の部屋もう一個作っちゃうから違う。まあ、なんか喜んでくれるだろう、タモリ君は。うわー、もちろんだよな。一旦寝ます。寝るか。一旦寝て明るくなって、また島リベンジして、うん、島リベンジする時間ないぐらい。一旦じゃもう寝て、そこで一回してみます。マジ、首折りな。おー、マジかー。はい、ということで一旦寝たので、はい、一旦ここで、まあ一回終了ということです。うわ、マジ一瞬だったわ。え、操作を、まあ、両方分かった、もうバッチリ。なんとなくゲームしても、うん、佐久間くんも久々で、ね、多分思い出していただいた。いや、そう、思い出したい。やっぱイノシシは倒せたからね。あ、言ってから、多分、うん、マジ原石っすよ。あんなすぐイノシシとかやれないっす。ユミヤで頑張ってるな、二人とも。いや、マジで結構大変っすよ、あれ。マジ確かに結構強かったね。俺もストーンズになれるってこと。なんでストーンズになりたいの。やっぱ原石って原石って言えばストーンズよく歌詞に入れてたんだよ。ストーンズになりたいのであればもうなってます、それ。逆に、いや、でもこれ、ま、多分鳥もすぐ討伐できると思うんで、その間にまあいろいろ物資も集めつつ、はい、あとは船の上を通していく。そうだね、3回ちょっとね、3回ね、あのフロアは作ったのよ。なんでそこにちょっと家具を置いたりとか、もうちょっとなんか色塗ったりもできるので、柱とか立ててスペースはできたんで、多分お二人多分
食料調達任せますね。あ、オッケー、狩りね。狩人です。狩人として、それで俺色塗ったりするんで、はい、ありがとう。もうあとお任せします。じゃあジョブが決まってね、はい、僕らは狩人です。はい、狩人をね、はい、で塗装師、そうそう、リフォーム、リフォーム屋さん、リフォームします。いいですね、次回も楽しみです。はい、ということで、まあ、また次やりましょう。ということで、この動画がいいと思った方はチャンネル登録、そしてグッドボタンお願いします。それではまたお会いしましょう。バイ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 。3人がやがと思ったテレテテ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 テ